こんにちは、コマ太郎です。最近自作業界でちょっと話題になってるものありますよね。何かと言いますと、こちらのアスロックデスクミニ A300 ですね。いわゆるベアボーン PC なんですが、ライゼンシリーズが乗る非常に小さい PC で、おこた PC として活用している人が多いようです。ライゼン G シリーズも搭載できるので、すごく小さいのにグラボ性能はそこそこでゲームもできるっていう活用方法も人気になってるみたいです。ということで私も自作の端くれですので、この流れに乗っていこうかなと思いまして準備しました。このケースでわかりませんかね。ちょっと開けてみましょうか。こちらの RG 小型 PC ケースです。こちら Amazon で購入できるんですが、非常に小さい PC です。見た目もシンプルながらもかなりスタイリッシュで Amazon チョイスにも選ばれるほど人気になってるんですね。わかります。私正直この RG って呼ぶのかもわかんないんですけど、このメーカー全然知らないです。調べた感じ、Amazon 以外だとアリババでしか買えなかったので、おそらく中国メーカーだと思うんですが、なんでこれ選んだのかっていうことですよね。理由はいくつかあって、まずアスロックのデスクミニはいろんな方がやってるので、今更私がやってもしょうがないかなっていうことと、こういうおこた PC を作る際、どうも調べた感じ王道になるのはインウィンとアンテックのケースみたいなんですよね。アンテックの方は付属の電源容量がこれから紹介する私のシステム構成に足りてなかったのと、インウィンの方はちょっとケースの値段が高いのでデスクミニよりもトータル的なコストが高くなっちゃうなと。せっかく別口でやるんであればなるべくデスクミニに近づけた値段にしたいなと思って別の PC ケースを探そうと思い今回これにしました。あとはですね、他の3つは基本的に電源がついてるんですよね。AC アダプター電源がついてるんですけども、こちらはですね、見てわかるように中がですね、何にも入ってません。本当にケースのみしかないんですよね。なので色々と遊べそうというか勉強になりそうだなと思ってこれにチャレンジしてみることにしました。せっかくなんで大きさも測ってみましょうか。縦がですね、だいたい20で横も20の正方形ですね。で、高さなんですが、こちらはですね、だいたい65ミリになってます。実はこの PC80 ミリタイプと65ミリタイプの2つが用意されていて、私はより小さい方を選択しました。身近にあるもので例えると、例えばこういうティッシュ箱だとわかりやすいですかね。長さがほとんど同じぐらいなので非常に小さいです。これならおこた PC として邪魔にならず遊べそうですね。ここからは構成パーツを紹介していきます。まずはですね、先ほど話したようにこの PC ケースはですね、電源がないため別途自分で電源を用意する必要があります。で、こういうおこた PC の場合、基本的には AC アダプターを使うことが多いようですね。なので私もこれに合いそうな AC アダプターを探してみました。で、AC アダプター自体は Amazon とかでも比較的簡単に探せるのですぐに見つかると思います。で、私は別で同じような構成で使用ワット数調べたらだいたい100ワットぐらいが最大だったので、こちらのですね、120ワットタイプの AC アダプターを用意しました。で、これだけだとマザーボードに電源を供給できないんですね。24ピンのやつとか、8ピンのタイプの電源のコネクターがないので、そこでこういう別途ですね、AC アダプターの、プラグからこういうマザーボードに刺さる24ピンとか、他の電源のコネクターに変換するものが売ってますので、そちらも合わせて購入しました。で、この買ったやつ自体は 160W まで耐えられるので、AC アダプターの 120W であれば十分に対応できるパーツとなっています。
続いては使用するマザーボードですね。こちらのケースもちろんミニ ITX 規格になるので、こちらのですね、ASRock A320M ITX を用意しました。ということなので、組みたい構成は、やっぱり内蔵ベガグラフィックスを搭載したライゼン系の CPU になります。ITX マザーボードって基本的には種類そんなにないんですよね。今最新の安い ITX だとこちらの B450 ゲーミング ITX だと思うんですが、こっちだと1万、4、5千円ぐらいするのに対して A320 はだいたい1万円以下で今買える一番安い ITX マザーボードなので、こちらを選択しました。で、一応これだと電源、PC ケース、マザーボード合わせた金額がデスクミニと同じぐらいになるので、一応目標は達成できます。ただ、ちょっと古いチップセットになるので、もしかしたら BIOS のアップデートが必要になるかなと思ってます。そのあたりは実際に組み立ててから考えていこうかなと。せっかくなのでマザーボードも紹介しておきます。ミニ ITX になるので非常に小さいんですが、必要な機能は全て揃ってるなという印象です。メモリは2スロットなのでデュアルチャンネルできますし、SATA は4つ、グラボも PCI Express 16に対応しています。残念ながら無線 Wi-Fi は内蔵されてないので、別途 USB タイプの無線 Wi-Fi などを接続する必要はあるんですが、IO パネルも USB Type-C もありますし、USB も5つ用意されていて十分です。で、さらにマザーボード自体にも USB 3.0 のプラグが刺さるので、ケース前面に USB があるようなやつももちろん使うことができます。あとは裏面に M.2 SSD が1スロット用意されています。CPU は何に使うかなんですが、通常こういうすごい小型の PC だと熱問題を考慮するとなるべく TDP が小さいのを使うのが王道だとは思うんですが、せっかくなのでちょっとグラフィック性能を一番いいものにしたいなと思い、こちらを使用することにしました。Ryzen 5 2400G ですね。TDP が 65W なので、ちょっと熱問題を解決できるか自信はないんですが、デスクミニも Ryzen 5 2400G 余裕で積めると思うので、ちょっと負けてられないなということで、こちらをチャレンジしてみることにしました。記憶媒体ですが、ウエスタンデジタルブルー M.2 スロットタイプの SSD を使いたいと思います。普通の内蔵 SSD でも良かったんですけども、小型 PC ということでなるべく配線を減らしたいというのと、せっかくマザーボードについてますので、スロットが。なので使っていきたいと思います。ただ、安さを重視して M.2 接続ではなくて、普通の SATA3 接続のものになります。なので速度的には内蔵 SSD と同じものになってはしまいますが、代わりにコストが安いです。ゲームをいろいろインストールする前提で 500GB を選びました。最後にメモリなんですが、こちらのパトリオットバイパーを選択しました。4GB2 枚差しの合計 8GB DDR4 3000MHz 対応になってます。私、このメーカーのメモリ使うの初めてなんですが、いくつかの動画では述べてるんですが、ライゼン、特に前系はですね、メモリとマザーボードの相性結構重要で、場合によってはうまく動作しないことがあるんですね。で、私も経験しまして、で、今回この使用するマザーボードに対応するものを調べた結果、こちらのパトリオットがうまく動きそうということで、さらに安いということで選びました。で、たくさんのソフトを常駐させたり、マルチタスクをする予定はないので、8GB で十分と。そして全アーキテクチャはデュアルメモリじゃないと性能が下がってしまうので、4GB2 枚差しというのを選びました。そして 2400G は最大対応メモリが 2933MHz なので、それに対応できるよう DDR4 3000MHz となってます。これで今回の PC パーツすべてが集まりました。合計金額はこんな感じになっています。惜しくも5万円を切ることはできなかったんですが、かなり安く抑えられたのではないでしょうか。やっぱりグラボがいらないのがでかいですよね。
今回は PC パーツの紹介だけになってしまったんですが、次回は実際にこちらを組み立てていきたいと思います。もしよろしければ、あんまり役に立たなかったとしても高評価、またチャンネル登録もよろしくお願いします。それではまた、ありがとうございました。